トキのヒッチハイクラディオ。トキのヒッチハイクラディオ18回目ですよ。もう2月に入っちゃいましたけどね、どんどんね、日も長くなってまいりました。そうとこの番組ね、どんな番組かというと、私シンガーソングヒッチハイカートキが、ごめんなさい、シンガーソングヒッチハイカートキがいつもヒッチハイクをする時と同じように、いろんな先輩ドライバーさんに車に乗せていただいて、そのドライバーさんのいろんな魅力だったりとか生き様を、聞きながら、リスナーとそうやって共有していくという番組になっています。18回、2回お休みした、アシさんとモンピーさんです。こんばんは。2回休みましたけども、なんで2回休んだんですかね。なんで2回休んだんですかね。お腹痛かった。いつまでも僕引っ張っていきますよ、この話。ごめんなさい、今なんか言いかけました。この時期、僕プロデューサーなんで、すごく気になることがあって、はい、ちょうどこの時期なんですよ。4月以降番組が続かない時期があるんです。本当ですよね。すごく気になってます。いやでも、で今のオープニングトーク聞いてて、ちょっと不安がよぎってます。いや僕もですけど、頑張りましょう。頑張りたいですね。はい、いや、バレンタインも近いし、3月っていうことですよね。3月にあれって切り替わるんですかね。いや、4月に切り替わるんですよ。4月に切り替わるんですか。この時期にまさに決めるわけです。決めるんですね。じゃあ絶対聞かれてるじゃないですか、これ。いやちょっともうそれもうちょっと早く言ってくださいよ。もうちょっとこうネタ準備してきますから。今日ネタはもう何もないですけど。だってバレンタインとか用意したとか言ってた。いやいや、まあそうです。まあ来週はバレンタインなわけなんですよね。まあいやそのね、バレンタインとかの話につなげようとしてたのに、モンピーさんが先にバレンタイン持ってきたから、まあ、もうどっちでもいいんですけど、やっぱりね、こんなことがあったっていう話をちょっとしたかったんですけど、この間ね、この間言ってももう1ヶ月ぐらい前なんですけど、この間、あっちの三重県とかのあたりを普通に、山梨県に向けてヒッチハイクしてた頃に乗せてくださったカップルさんがね、姫路の人だったんですけど、で僕最近ちゃんとそのフェイスブックに繋がるようになって、繋がるんですね。で、その方がフェイスブックでこんな子乗せましたってフェイスブックにアップしてくれてありがとうございますって、やってたら、そう、僕が2年前に、兵庫県をそのヒッチハイクで47都道府県回っていた時に、姫路で乗せてくださ、まあその人は広島の宮島サービスエリアから兵庫県のサービスエリアまで乗せてくださった方で、僕すごいよく覚えてる人で、僕のそれこそモンピーさんが見てくださったあの47都道府県時のヒッチハイクの旅の22分のドキュメンタリー僕作ったじゃないですか。あれにも出てきていらっしゃる方が、実はそのカップルと知り合いで、めちゃくちゃ狭いなと思って。狭いよ世界は。いや本当に2年越しでそんなことあるんやって。でそこで初めてだから、僕もその人とつながって、いや本当あの時ありがとうございましたって、まあそんな話なんですけど、まあそういったこともまあ本当にまあ縁だと思って僕もやってるわけなんですけど、今のオープニングトークも RCC の編成部長が聞いたらちょっとまずいかもしれない。もうじゃあ今週は聞かないでということで。いやでも今日はね、素敵なドライバーさんに乗せていただく予定なんですよ。でそれこそもう縁とかもバレンタインとかいろんなこうヒントが出てきてますけれども、やっぱ結局はそれも全部、こちらの今日はねドライバーさんが全部解説してくださるんじゃないかという、素敵なドライバーさんが来てくださっております。今日も時のヒッチハイクラジオはこのノリノリ、時のナンバーロンリーハイウェイでスタートです。Hit Hike Radio.
ありがとうございます。あ、お邪魔いたします。今週車に乗せていただくのは婚礼菓子衣装のコロソゆかりや代表取締役来島優子さんです。こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。お願いいたします。さあ、縁のあるあれですね。そうですよ、縁といえば婚礼衣装ですね。そう、はい、これでちょっとね、謎が解けたんじゃないでしょうか、もんぴさん。はい、はい、早速ですがプロフィール読ませていただいてよろしいですか。はい、秋郡、そう、僕もこの間まで秋郡に住んでたんですけどね、秋郡海田町出身、ノートルダム精神高校大学とお進みになられ、児童教育学科を卒業、小学校、教論を経て現在婚礼、教諭だね、ごめんなさい、トキ君漢字あんまり読めないので、あの、すいません、ごめんなさい、小学校教諭を経て、現在婚礼菓子衣装を中心とした総合ブライダルプロデュースを提供する会社の代表取締役でございます。主に仲人氏や、茶婚式プロデューサーの仕事をされていますということです。いやー、いや、どこを突っ込もうかな、もうごめんなさい、僕がカミカミのあれだったんですけど、まずあの、婚礼に関する総合プロデュースということですけれども、はい、まずごめんなさい、お仕事の方からお聞きしていってもいいですか。はい、はい、結婚、まあ、ブライダルサービスということですが、具体的にどんなことをする仕事かちょっとお聞きしてもいいですか。はい、はい、先ほど仲人氏というのがありましたけれども、うん、はい、まず結婚したいけど相手がいない、結婚したいなと思っていらっしゃる方には、うん、婚活パーティーを主催したり、はい、それからあのお見合いをセッティングします。あ、そういうあたりなんですね。はい、ちょっと頭になかったですね。そして結婚がお決まりになったら結婚式場のご案内とか、それからあの茶婚式のプロデュースの話をしたり、はい、それからもちろんお衣装のはい、コーディネート、はい、お写真、引き出物と、はい、そういったサービスをしております。はい、いや、先ほどその衣装とかなんですけれど、すごいいろんな、まあ、衣装の、先ほど写真集をちょっとね、あのさっきヒッチハイクに載せていただいたのにいつ見たのみたいな写真になりますけどね、こっち今あの車の中で見せていただいている状況なんですけど、すごく、変わったものとかが多いんですね。でも最近はというよりかはこちらのごめんなさい、ゆかりやですかが多い、そういう変わった衣装とかが多いんですか。そうですね、あのブランドとしましては、はい、人気なのはジル・スチュアートとかですね、はい、それから伊藤ハニーさんが制作されました、はい、ザ・ハニー、はい、そういったのが人気ですね、はい、それからあのソーシルクのドレスを扱ってるんですけど、はい、そういったのも人気です。ちょっと普通よりはユニークなものを使っていらっしゃるというふうに思ってもいいんでしょうか。はい、広島県ではゆかりやにしかないものを手掛けています。はあ、はあ、ここ何十年かでその衣装ってこうすごく変わったんです。それともあんまり変わってない感じなんです。そうですね、あのやっぱり流行はありますし、うん、いろいろあの変わってきているんですけれども、でもやっぱりあのずっと肌触りのいいというあのソーシルクのものはずっと人気ですし、それから自分を美しく見せてくれるドレスというのが一番大切なことで、あのそれぞれお悩みがありますよね、うん、ちょっと細く見せたい、腕は見せたくないとか、そういったことを、まあ、一人一人の、まあ、一番美しい姿になっていただくように、ドレスはその、まあ、一つの道具としていろいろコーディネートをさせてもらっております、はい、その方の、その人の中にこうちょっとのめり込んでいくような仕事だと思ってもいいんでしょうか。そうですね、はい、あんまり人に何か、まあ、言えないことといったらあれですけど、でもあのこっちからその人にこう入り込んでいくような仕事なんでしょうかね、ブライダルプロデュースとなると、はい、やっぱり婚活でもそうですし、はい、ごめんなさい、そうですね、美しさを引き出すような気持ちで、美しさを引き出す、はい、それ男性でも女性でもそういうことなんですね。魅力をきっと引っ張り出して、相手がいらっしゃらない人には相手を見つけてだったりと、
そういう仕事だと思ってもいいですか、はい、ブライダルプロデュース、総合ブライダルプロデュースということでございますが、モンビさんいいですか、まあ、あのところがありましたけど、男性の衣装で言えば僕シークレットブーツ履いたんですけど、今でもやっぱりそういう人います？はい、あの分からない、さらに分かりにくくなっておりますのでごめんなさい、はい、あの先生、はい、どうぞ先生、どっちの徳先生どうぞ、シークレットブーツって何ですか？あの背が低い人がちょっと上げ底にして背を高くする靴です。これでちょっとね、ラジオを聴きの皆さんもモンピーさんの身長がちょっと分かったんじゃないかと思いますが、やっぱり男性もあのより男らしく、よりかっこよくなってもらいたいですね。はい、でもきっとその中でも、まあごめんなさい、僕の勝手な解釈ですけど、その人の一番素にたどり着こうとするところが一番魅力的だったりしません？今までのその どうなんでしょう、そのいろんな化粧とかっていうのももちろんあるんでしょうけれども、なんかその人の元から持っているなんかあの素敵な良さだったりっていうのを引っ張り出してなんぼなのかなって、ごめんなさい勝手な解釈ですけど、そういうことってです、ね、あります、あのこうプラスしていくんじゃなくて、うん、やっぱりマイナスして一番いいところが出るようにということはありますね。一番結構ドレスを着るときに大事なのは、うん、インナーをつけた姿ですね、そこから美しい姿をしていくという、うん、まあ、体型からですね、はいはい、体型から、いや、そんな、結婚式、総合、ね、ブライダルプロデュースな、そんなお仕事をされていらっしゃる、ごめんなさい、ゆうこさん、ごめんなさい、ゆうこさんでよろしいですか、はい、すいません、来島ゆうこさんでございますが、ご自身いろんなそのあのいろんなお仕事をされた中でこの仕事にたどり着いてるわけですが、ごめんなさい、僕がお聞きしているのではピアノの先生とかはあれですか？そうですね、あの、うん、アルバイトでずっとしております、大学の時。3歳からピアノを始めまして、はい、ずっと音楽が好きで、あの歌も RCC の児童合唱団に入って、はい、小学校からずっと合唱をやっております。あ、じゃあ RCC さんともちょっと縁があるんですね、はい、そうですね、この放送局に勤めたいと思った時期もあって受けたこともあるんですけど、このまずこのラジオのレコード回しとかっていうのもこれは経験されてるんですか？そうですね、今はねレコードを回さないんですけどCD を CD ですよね、はい、でも要するにボタンですよね、 あの頃針を置いてましたので、はい、あ、そうですか、はい、なので僕よりもラジオは大先輩ということでいやいろんな、ごめんなさい、そんな音楽的なことも好きでやっていたというふうに思ってもよろしいんでしょうか？はい、大好きです。あ、そうなんですね。今ごめんなさい、なんか突っ込んで聞いちゃいますけど、今その、自分がなんか、あのその仕事で、仕事とその音楽で何かこう接点がある場面とかはないんですか？例えば、ピアノ弾きますよとかはないかピアノはさすがにないんですけど、はい、あの着婚式のプロデュースをしておりまして、やはりあのバックミュージックも大事ですね。そうか、そうか、そうか。でもあのより厳粛なお式を演出したいと思いますので、あの場所は、まあ、主権でしてるんですけれども、お庭の、まあ、四季折々の移ろいを感じながら、鳥の声と、それからお湯がシュンシュンお釜で沸いている音と、それから茶筅でこうシュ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 とこうお茶を立てている音、そういったものがよく聞こえるような、それを大事にしながらバックミュージックをしていますね。そういった意味では音楽が、まあ、あの役に立ってるかなというところはありますけど、なんかね今こう喋ってらっしゃる優子さんのその喋り方、そしてその声の中にもその音を大事にして喋ってらっしゃる雰囲気がすごく伝わってきて、あの音ってバーンって出して通るものだなんじゃなくて、結構意外と弾いてその伝わるものってすごくあったりするんですよね。今すごく喋り方の中にそういうのをちょっと感じたので、ごめんなさい突っ込んで聞かせていただきましたが、やっぱりそういうのを大事にされていらっしゃる感じなんですね。ごめんなさい、そういう音楽がお好きだった学生時代から、はい、この
こういう婚礼の仕事っていうのはどういうきっかけで、その世界に入られたんです？そうですね、もともとは小学校の先生になりたくてなったんですけれども、実家の父が仕事をしておりまして、結婚した時に子供がなかなかできなかったものですから、結局14年間できなかった、できなくって、14年目にできたんですけれども、その間徐々にこう引き込まれていきまして、最初パートでちょっとのお手伝いから始めたのが、だんだんとこう引き込まれていきまして、今の仕事をするようになりました。やりがいっていうのはどういうところにあるんですか？そうですね、やっぱり、結婚式が終わった後、お客さんから来島さんのおかげでいい結婚式になりましたって言ってもらった時は、本当にもう天にも昇るような思いですね。ごめんなさい、学生時代に、学生時代とかっていうのはお聞きしてもよろしいですか？どんな、こんな子だったっていうの？そうですね、とにかくおとなしいと言いますか、目立たない子だっただろうと思います。小学校なんか前から2番目 の、並び順だったので、ちっちゃかったですし、でもその中で小学校2年生の時の先生が女の先生だったんですけど、すごく励まして認めてくださった先生がありまして、そんな風に自分もなりたいなと思っておりました。きっと今の結婚式とかってそんな形はきっとイメージしてなかったんでしょうけれど、結構今の自分っていうのは結構その、じゃあその先生とかっていうのでこうイメージがされていらっしゃったということでしょうね。そうですね、できたらその人に勇気づけてあげたりとか、励ましてあげたりとか、そういう優しい気持ちで接してあげられることができればいいなと思って、お客さんにも、社員にもですね、なかなかできないんですけど、そういうふうにしたいなと思って。結婚式の時ってすっごい緊張しとるけどね、そういう時に優しく接してもらえるとね、いいですよね。お二人がね、去年うちの長男結婚したんだけど、ああおめでとうございます。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。誓いの言葉があるじゃないですか、あの時に声が裏返りましたからね。それは分かる。誓いますか、はいのところで誓いますか、はいっていう、びっくりしたよ。着婚式ではですね、お二人に誓いの言葉を作っていただくんですよ。お二人の言葉で言ってもらって、でリハーサルもするんですけど、その時にしっかり大きな声出してもらうように何度も練習して、出勤中に聞こえるように。あ、すごいですね。で、外で歩いてらっしゃる観光客の方が立ち止まって聞かれてますね。その着婚式っていうのは今和とか洋とか風ってありますけれど、その着婚式っていうのはちょっと新しいあれですか？そうですね、古くて新しいと言いますか、伝統的な茶道、お茶の、お茶とそれから結婚式を融合させた着婚式ですね。2つの儀式をちょっと、ハイブリッドさせた、ものなんですね。はい、ちょっとあれですか、普通に洋風のスタイルの中でもそれは可能なんですか？そうですね、ドレスを着てすることもできます、キリスト教式とか神前式とか、そういう宗教にとらわれない、とらわれですね、はい、神前式ですので、喜ばれておりますね。今、結婚式っていうものに対してのその意味というか、例えばやっぱり僕らぐらい若かったりすると今頃やらなくてもいいんじゃないかって思うような子たちも多くなっているのかな、どうなんでしょう。その中こうだからぜひ式を挙げていただきたいみたいな、意気込みというかですね、あったりしたらぜひちょっとお聞きしてみたいなと思うんですが。そうですね、着婚式の時にはご両家の、お家からお水を持ってきていただくんです、でそれぞれのお家で飲まれている全く別なお水ですね、隣り合わせのお家でもそのお水というのはその花粉とか、そういった
あのお家独特なものを、はい、まあ、あのイメージしてお水を持ってきていただくんですけれども、そのお水をお水合わせの儀の時には合わせて一つの、まあ、水差しに入れていただくんですけれども、その花粉の違いを乗り越えて五稜家が一つになるという、それはとても意義のある、あのその瞬間っていうのを皆さん、あの茶壺式に出られる方には大事な瞬間ですから、よく見てくださいね、味わってくださいねっていうふうにお話ししてるんですけれども、そして一つの、まあ、今まで全然、まあ、会うこともなかった五稜家がそこで一つになって、そして子孫を繁栄の道を作っていくっていう大事なところですね。そこはあのやっぱり華やかに美しく、お嫁さんは美しく、新郎さんは男らしく、そういうあの思い出深い式をすることによって後のあのお二人の人生がとても豊かなものになっていくと思います、はい、そういった一つの思い出深い、何かというふうに思ったらいいんでしょうか。そうですね、皆さんの前で誓うということもとても大事なことですね、はい、自分たち二人だけで、まあ、仲良くしようね、いいあの家庭生活を送っていこうねっていうのももちろん大事ですけれども、まあ、育ててくれた人、いろいろお世話になった人の前で感謝の気持ちを表して、そして誓いの言葉を言うというのはとても意義のあることだと思います。わかりました。多分あの家族に感謝することが一番基本じゃん、家族に感謝し、そこから社会に感謝していくっていう、一番基本中の基本だから、そういう社会、家族を大事にする披露宴っていうのもやっぱり大事なのかなと思いますね、うんうんうん、すごく僕は今日勉強になりました。ありがとうございます。もう本当にあっという間なんですが、ここで、思い出のナンバーをね、黒島さんの思い出のナンバーをちょっとお聞きしようかと思うんですが、なぜ思い出かというのをちょっとお聞きしてもよろしいですか。大学時代に一人暮らしをしておりまして、はい、あの二十歳の頃からずっと聴いておりました曲で、はい、この話の流れと全くあのいいです関係ないと思うんですけど、全然大丈夫です。あの井上陽水さんに、うん、あのぞっこんで、はい、それであのその曲を選びました。わかりました。これちょうど去年この氷の世界ツアーってありましたけど、うん、ご覧になられました。テレビで拝見しただけです。あのちょっと音楽の話です。そうすると、この頃って拓郎派と陽水派っていうのをパチッと分かれてて、ね、では僕は拓郎派。ああ、そうですね。あ、そうでしたか。かぐや姫も好きでしたし、はい。でまあ女性なので、その後陽水の後は中島みゆきの方にだんだん行くんですけど、はい、いや、やっぱ本当に音楽が好きな。黒島さん、今日はじゃあ、思い出のナンバーお聴きいただきます。井上陽水で氷の世界。黒島さん、はい、あの最後にですね、あ、というかあの思い出のナンバーありがとうございました。今ね、将来迷っていらっしゃる、学生さんに最後にね、ちょっとエールをいただこうかと思うんですが。そうですね、私も学生時代はなんとなくダラダラドットっていうこともないんですけど、はい、あの毎日ミニテストとかいろんなことで勉強し てあんまりこうその先の意味を考えずにあのしてたんですけれども、でもまあ、 あの学生の時はやっぱり勉強をするっていうのが一番で、うん、クラブとかそういったものに、うん、その目の前のことに真剣に取り組んでいかれたらいいなと思うんですけれども、うん、人生は本当どんなことがあるかわからないので、うん、置かれた場所で咲きなさいという言葉をあの私 の尊敬する、はい、大学の元の学長がよく言われてたんですけど、うん、その言葉を皆さんに送りたいと思います。置かれた場所で咲きなさい、置かれた場所で咲きなさい、うん、素敵な言葉です。ありがとうございます。本当に今日も、今日は本当ありがとうございました。たくさん、たくさんヒッチハイクで距離を、人生の距離を稼げました。今週は、今週載せていただいたのは、婚礼貸し衣装のコルソ・ゆかり屋代表取締役、黒島優子さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。
ローズトゥーンメジャー。いや、なんだかね、しっとりしましたけど、今までで一番なんかこう、うん、あのさっきトキ君が言ったように声は張れば通るもんではなくってね、あの張らなくても人の心に入ってくるんだなっていうのをすごく感じるおしゃべりでしたね、うん、でしたね。これあの子供と子供とキャンプファイヤーなんかで、声の掛け合いをやってるとすごくわかるんですけど、一番聞こえなさそうなぐらいちっちゃい声を出した時こそ子供って一番聞いてくれてたりするんですね、うん、大きな声でこれ審査会って言っても聞いてくれてないっていうことが多くて、すごく僕は、うん、今日は勉強になったし、なんだかこのゆったりした雰囲気がね、今日はいいですね。また先週に先週とまた違ってね、そういう歌も歌ってほしいね。こう飛んだけーとか、うん、ファイトーとか言うばっかりじゃなくて ね、うん、そのばっかりじゃないのを最近ちょっと作ってきたと思いますよかな。どうですか。でもまあ、その中でもね、今ちょっとちらっと言っちゃいましたけど、そんなね、火を囲んでいたりする時のようなね、イメージというか、それこそキャンプファイヤー、子供たちとというよりかは、なんかいい仲間と、最高の仲間と、なんか火を囲んで、なんかこの音楽があるから、みんななんか自分たちの何も関係なく、こう、一緒にこの瞬間を楽しめてるよねっていうような、歌をちょっと今週は作ってきました。そのままのタイトルなんですが、英語で、ボンドっていうとね、日本語のボンドっていうのはこう接着剤のことなんですが、ボンディングっていうとこう一緒になる、こう一つになるというような意味なんですね。さすがトキ先生ですね。ありがとうございます。先週把握したら分かりました、トキ先生。もうそれもう流通させたら困るんですよはい、ということで、今週はボンディングソングという、ちょっとこうゆったりした、レゲエな雰囲気で聴いていただきます。メリハリというか、本当に先週に続きという感じなんですけど、ガツンと言ったら今週はまたそうやって弾くことの大事さ、うん、さっきの衣装じゃないけどね、人のその良さ、中身の良さっていうのもプラスしてなかったね。やっぱり大人になっていくってなんか皆さんね持ってらっしゃいますね。どういうことですか、大人になっていく。そういう価値に変わっていくってことですか。いいものを
積み重ねていってらっしゃるなっていう、うん、あであのなんかいいものだけ残されていくっていうような言い方なんでしょうね、きっとね。もういらないものがどんどん省けてって言ったらですけど、いやすいません、なんか一人で感動してますが、はい、ここで最後の最後ですが、告知をねしっかりさせていただきます。もう2月に入っちゃいましたが、時の、初ホールワンマンコンサートを5月に行います。5月16日広島県民文化センターにて、時がこちら時のヒッチハイクラジオでお届けしている毎週新曲たちは、全てこの5月の16日にほぼ全て歌わせていただく予定でいますので、ぜひこちらチケット2000円でございます。ぜひ来ていただけたら嬉しいなと思います。プロデューサーの勘ですけど、このコンサートは伝説になると思います。ありがとうございます、ね、旅もね続々と進んでいきますからね、本当に頑張っていい歌を作れるようにいい旅をしていきますよ。はい、この番組メールを募集しております。本当にメールを募集しております。メールアドレスは toki@rccbc.co.jp toki@rccc です。お待ちいただく、ぜひメールを送ってください。また来週もね、素敵なドライバーさんに乗せていただけるんじゃないでしょうか。今日もこれでテクニヒッチハイクラジオはおしまいにしようと思います。今日も、アシスタントはモンピート、シンガーソングヒッチハイカートキでお届けしました。ありがとうございました。 This is life